ホームラン70本、30盗塁。2024年、打者に専念することを発表した大谷選手は果たしてどのような成績を残すのでしょうか。今回は、有識者たちによる来年度の大谷選手の成績予想をまとめていきます。2024年、大谷翔平はホームラン70本。今シーズンも二刀流として凄まじい成績を残したエンゼルスの大谷翔平選手。投手としては、10勝5敗、防御率 3.14、打者としては打率3割0分4厘、44本塁打、95打点をマーク。しかし9月16日に負傷者リストに入り、今季残り試合の欠場が決定。その後19日には、代理人を務めるネズバレロ氏を通じて、右肘の靭帯を修復する手術を受けたことを発表しました。手術を担当したニール・エラトロッシュ医師は、回復が進めば、来季2024年の開幕には何の制限もなく打者として準備ができ、2025年には投打の二刀流を再開させられるだろうと発言しており、二刀流復活は2025年まで持ち越しとの見通しです。つまり来シーズン、大谷選手は野手に専念して試合に出場する予定です。今シーズン、打者として圧倒的な成績を残している大谷選手の野手専念決断に対し、すでに2024年シーズンでも打棒が爆発すると予想している有識者も多く存在します。その一人が、日本プロ野球界を経由しない初の日本人メジャーリーガー、マックス・スズキ氏。投手としてマリナーズやロイヤルズなどで活躍し、2000年には完封勝利も記録しています。現役引退後は野球解説者として、メジャーリーグの試合をたびたび分析していますが、大谷選手の打撃について、大谷選手の打ち方、球を遠くに飛ばす打球を見ていると、1回にとどまらずに何回もホームラン王を取るんじゃないかな。今シーズン以降もホームラン王を取れる実力があると評価。加えてマックス・スズキ氏は、来季、500打席以上に立つと60、70本を打つんじゃないですか、と2024年のシーズン本塁打数を60から70本と大胆に予想していました。マックス・スズキ氏がこのように語っているのには、とある根拠があるようです。マックス・スズキ氏が注目したのが、8月14日のアストロズ戦で放った第41号ホームラン。There's a high drive, straight away center field. Back for it is McCormick at the wall. That is gone and way gone. On top of the batter's eye, it's straight away. アストロズのムシンスキ投手が投じたスライダーを捉えた完璧な一発について、マックス・スズキ氏は、抜けすらって、見送ればボールじゃないかなと思う。それをバックスクリーンに放り込んだホームラン。大谷の方向に向かっているボールを怖がる仕草もなく、引きつけて完璧に捉える打撃力と、予想外の球種が来ても動じない対応力がすごいと称賛を交えて解説していました。前人未到の記録、50本塁打30盗塁。来季の大谷選手の活躍で期待されているのは、ホームランの数だけではありません。実は、大谷選手はパワーだけでなく、メジャーリーグ屈指のスピードを兼ね備えた選手なのです。今年9月に MLB 公式が、ブレーブスのロナルド・アクーニャ・ジュニア外野手の偉業を紹介。今季は40本塁打70盗塁という記録を残しており、40本塁打以上かつ40盗塁以上の40-40を達成したのはメジャーリーグの歴史上4人だけ。その上で40本塁打20盗塁という記録にもスポットを当てており、それを今季達成したのが、アクーニャ・ジュニア外野手と大谷選手の2人だけだといいます。さらに大谷選手は2021年にも40本塁打20盗塁を達成しており、40本塁打20盗塁複数回達成は史上8人目の快挙です。そのことを考慮すると、野手に専念する来シーズンにはさらなる記録への期待が高まります。特に注目されているのが、メジャーリーグでも前人未到の記録、50本塁打30盗塁。実は、2021年にも50本塁打30盗塁達成について言及されており、エンゼルス OB でバリースポーツウエストの解説者を務めるマーク・グビザ氏は番組内で少しペースダウンしているが、
大丈夫だと私は思っている、などと断言。結果的に、そのシーズンでの記録達成はならなかったものの、大谷選手のその実力を十分に持っていることを力説していました。2024年、果たして手術の影響は、大谷選手の大記録に夢が膨らみますが、拭いきれない問題点もあります。それが、手術後、今まで通りバットが振れるのか、といった点。大谷選手は2018年にも手術を受けており、翌2019年は野手に専念しました。しかし思うような活躍はできず、出場数は1年目の114試合を下回る106試合。打率2割8分6厘、18本塁打、62打点と大谷選手にしては物足りない成績に終わってしまいました。過去のことを考慮すると、手術明けの2024年シーズンは打撃成績が低下してしまう可能性もあります。しかし、多くのスポーツライターは、大谷選手は2年連続ホームラン王が取れる。今季と同様のパフォーマンスが期待できると予想。その理由として、執刀医エラトロッシュ医師の2024年の開幕日には何の制限もなくヒットを打てるようになるといった発言や前回の手術経験が大谷選手の糧になっている点などが挙がっています。また手術の翌年に完全復活を遂げた良い例として、今季のブライス・ハーパー選手の活躍も理由の一つになっているようです。ナ・リーグを代表するスラッガーであるハーパー選手は、昨年11月23日に、大谷選手と同じエラトロッシュ医師から右肘のトミー・ジョン手術を受けていました。野手がトミー・ジョン手術を受けた場合、復帰までに約180日を要すると言われています。しかしハーパー選手は驚異的な回復力を見せ、今年5月2日のドジャース戦で実戦復帰。アメリカメディアによると、トミー・ジョン手術を受けた野手による160日での復帰は史上最速だといいます。そんなハーパー選手は、9月28日時点で打率2割9分6厘、21本塁打を記録。打球の最速186キロ、平均打球速度147キロをマークしており、35本塁打を放ってナ・リーグ MVP を受賞した21年と遜色ないレベルにまでパフォーマンスを戻していました。そんなハーパー選手の復活を見ると来年度の大谷選手にも期待が高まります。キンタナ、ブラスト。Way back right field, and no wind will stop that one. Oh, my goodness. Bryce Harper unloads his 20th homer of the season. さらに大谷選手が受けた手術は、トミー・ジョン手術よりも回復が早いとされている人工靭帯手術。開幕から大谷選手がホームランを量産していてもおかしくありません。大谷翔平が二刀流ではなくなってしまう。ここまでは大谷選手の2024年の活躍予想をしてきましたが、最後に2025年のことについて紹介します。投手として復活することが見込まれている2025年ですが、実はとある問題が発生してしまうのです。それが、大谷選手が二刀流選手登録ではなくなってしまうこと。現在、二刀流選手として登録されている大谷選手ですが、これにはチームへのメリットが存在します。各チームの投手登録の選手は最大13人。野手登録の選手が登板する場合には、点数やイニングによる制約が設けられていますが、とある条件を満たして二刀流選手に分類された選手は、投手の人数制限にカウントされず、野手登板の制限も受けないというメリットがあるのです。2020年シーズンにスタートしたこの制度、この恩恵を享受してきたのは言うまでもなく大谷選手とエンゼルスだけなのです。しかし、先ほど述べたとある条件というのが、前年のシーズン、またはその年のシーズンに、投手として20イニング以上かつ、打者として3打席以上の出場が20試合以上というもの。つまり2024年に投手として登板しない大谷選手は、2025年の開幕段階では、投手登録をせざるを得ないのです。とはいえ、そのシーズンで条件を満たせば再び、二刀流選手として登録されます。それまでの約1ヶ月間は、チームにとって少しデメリットになるかもしれません。今回の動画では、2024年は野手に専念することを発表している大谷選手の打撃成績予想について紹介しました。皆さんは、大谷選手が来シーズン、どんな成績を残すと思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。今後も、
海外で活躍する日本人選手の情報をお届けする予定なので、取り上げてほしい選手やニュースがあればコメント欄で教えてくれると嬉しいです。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。